ラインナップにナイトホークないから、うちのさ、得意というか好きなバイクシリーズにそれいないからさ、わかる。だからもともと選択肢ないから何言ってるんだと。だったら自分でやんなさいって言って終わりだよ、そんなの。俺がもし同じこと言われたらね。